それではいただきます。まずこんにゃくからいきますかね、多いんで。美味しい。焼き網遠赤外線効果でめちゃめちゃあったかいです。で、おでんの方もいい感じで保温されるし、やっぱ焼き網最高ですね。ちくわいただきます。美味しい。昨日の夜寝てたら夜中の2時ぐらいに猫ちゃんが足元でコソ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 、最初分からなくてびっくりして飛び起きて、なんだろうと思って、餌探してるんですね。今日はキャンプしてる人ちょっと増えた感じなんで、他のテントを漁りに行くのかなみたいな。うちのテントは今日はインナーもフライシートも全て閉めて、猫ちゃんが入ってこないように防御したいと思います。いや、それって分かんないですね。やっぱ冬キャンプって人少なくなるんで餌もやっぱり足りないんでしょうね。入ってくるぐらいですから。春来た時はそんなことなかったんで、逆にキャンパーさん猫に餌やったりとかしてるのかもしれないですね。一回味覚えちゃったらやっぱりうまいですからね、人間の食い物は。ただやっぱり良くないと思うんで、普段お酒はですね、ワインか焼酎が多いです。イチコとか、あとは、黒霧島なんかで、キャンプやって飲み屋さんに行くことがすごく減りました。野菜作ってキャンプ行ってみたいなパターンが息抜きかな、最近の。いや、とてもいいと思います。で、キャンプすることでいろいろアイデアも思いつくんで、仕事にも活かされるんじゃないかなと思うんで、やっぱりキャンプおすすめですね。で、もし災害とか起こった時も、キャンプ経験があるんで、慌てずいろんなことが対応できるかなと思います。実際に、そういう災害あってみないと分かんないですけれども、いろいろもし起こった場合に、キャンプ経験を生かして、自分だけじゃなくて、いろいろな皆さんのために役立てたらいいなと思います。では、おでんといちこで今夜楽しみたいと思います。
朝のコーヒータイムにしたいと思います。お湯は SD310 で沸かします。もう今日デイキャンプなんで、簡単にやっていきたいと思います。最後までご視聴どうもありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。さようなら。